手が離れない。頭の後ろで手を離れてますか。しますね。もっと寄ってください。一応手を肩に。手が離れないようにしてください。はい、結構です。もうちょっとこの寄ってもらっていいですか。はい。こう起こすんですけど、ここには当たってるんですけど、ここで絶対こう力入れないことですね。手のひらを支点にするんですよ。で、起こしますね。で、倒れていきます。はい、結構です。痛くなかったです。首こうなるんですね。なかったです。こうなると寝違えちゃうんですね。こうなると。こうなりすぎると。だからこうやった時にこうですよ、自分からこう。起こされてるこの状態の時。ちょっと握ってもらって。はい。逆。こうやった時に一応体こう逃げてるんだ。こうやってやると患者さんの体が曲がっちゃうことがあるんですよ。このままこうやってきついですね、これ。後の時ってこうやったらきつくないんだ。こっちへ体を曲げるんです。全然きつくないですね。起こしてる時が勝負なんですね。こうやるかやらないかが全然で、ここに力かかんなくなる。